どうも本能の小物釣り師です。今回は太平洋側の海釣りです。茨城県は北茨城市平方港というところです。ここ平方港は、大きな港で有名な釣り場なんですが、特に春先からアジが釣れているという情報がありまして、いつか行ってみたいなと思っているうちに、アジシーズンの6月に突入しちゃっています。もちろん釣りやすいシーズンでより釣れるようになったのかなと思います。時刻は朝の4時半ぐらいです。アジ釣りといえば、夜釣りがベストなのかもと思いますが、夜になるとこう生活の他の生活に圧迫してしまうので、できれば無難な時間、早朝とかこう隙間時間を作りやすい時間に、釣れてくれればいいななんて思いまして、朝一朝まずげんに、お願いに参りました。というわけで、いつでも釣れやすいところであれば朝でも釣れるんじゃないかなと思って、来てみました。釣れるといいなと思いつつやっていきたいと思います。正面に見える堤防に、人がいますので、この辺りがポイントなのかなと思いまして、この辺りで竿を出してみます。さて釣れるでしょうか。釣り方はサビキ釣りでやります。今回は、投げサビキではなくたらしサビキに全集中したいと思います。竿は磯竿2号の 4.0m、仕掛けは、このフラッシャー仕掛け、ショートハイパーパニックの5号を使います。餌は、今回念には念を入れてコマセを使いまして、網姫を、使っていきたいと思います。ロケットカゴに入れて、少しずつ出すようにして、釣っていきたいと思います。
ここまで、1時間半ぐらいやりまして、豆アジが6匹、イワシが1匹という釣果でした。仮に釣れるという噂があったとしても、毎日毎日爆釣というわけではないのかなというのが率直な感想です。まあ、どこと比べるわけでもないですけど、やっぱり太平洋側、日によってムラが大きいなと思いました。というわけでサビキ釣り飽きたので、最後にたこ焼きやって帰ろうとかと思います。最近流行ってますね。というわけで私も、真似してやってみたいと思います。Thank you.